メイドクラブバルヘジア。Thank you.
ありがとうございます。さあ今夜も始まりますよ、クラブカルカジア戻ります。はい、ということで皆さんこんばんは。ありがとうございます。今夜も始まりました、クラブパルフェジア、第2週 MC を務めさせていただきます高尾彩香と言います。よろしくお願いします。はい、ということで、今日はですねゲストお二組、お迎えしております。まずはまやさん。まやです、よろしくお願いします。はい、お願いします。そして中野まるちゃんです。中野まるです。お願いします。中野まるです。はい、イントネーションが違う。あれ、中野まる、中野まる、中野まる、あ、中野まる、中野まる、ちょっと違う、アブノーマルな感じの中野まるです。失礼しました。大体初めて知ったわ。失礼しました。まず先に自己紹介をちょっと詳しく何かあればちょっとお伺いしたいなと思うんですけれども、まずまやさんから。はい、はい、はい、お願いします。栃木県出身シンガーソングライターのまやです。上京して早もうすぐ5年経ちます。長いもんでね、短いもんでね。あっという間だったっていう。そうそう。で、音楽活動は今約3年ですね、都内でだいたい活動しております。路上やったり、バーで歌ったり、ユーストリームやったりということで、今日は初めてなので緊張しておりますが、よろしくお願いします。お願いします。はい、中野まる。あ、これ出すべきだった。そうそうそう、中野まるです。福岡県出身のアブノーマルにはなれない中野まると申します。よろしくお願いします。はい、ということで今日はこのお二組をお迎えして、今日は2時間ですね、8時からの。もうちょっとこっちに言われればマイクがおかしいなって。さっき言われた、ね、さっきそうですね。はい、聞こえてますかね。はい、出せばいいんだけど、はい、キリンがなおさらキリンになる。あ、キリンな、そうですね。じゃあ私もキリンに近めに、じゃあちょっと言いますかね。はい。マイクはね、自分の方向ければいい。勝手にもっと寄せて、グッと寄せて、グッと、そう、グッと、ちょっと重いんです。そう、グッとちょっと重いんですね。ちょっと重かったですね。なんか私専用みたいな。まるちゃん自分の方向、じゃあ私は間です。間で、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 じゃあ、はい、ということで、ですね、クラブパルフェジアはですね、イオギチャイナスクエアさん、西武新宿線のイオギ駅、徒歩3分、もうかからなくても行けるぐらいの近いところにある。1分。あ、1分なんですね。ちょっと盛りました、今。1分で、そうですね、盛るとちょっと遠くなっちゃうので、1分ですね。ありがとうございます。1分。で、着く、中華屋さんですね。で、からお届けをしております。はい。今日も生放送ということで、10時まで、2時間ですね、たっぷり お楽しみいただけたらなと思います。今日も私の持ち込み企画のお絵描きコーナーもありますので、ね、前回見てない方も今日もいい感じでお客さん、そうですね、今日はそうなんです、ちょっと不安だったんですけどいい感じなので、後で高尾彩香の持ち込み企画でお絵描きコーナーっていうのがあるので、皆さんにもちょっと協力していただくので、ぜひよろしくお願いします。はい、ということで、先にプレゼント紹介をしたいと思います。本日のですねプレゼント、これはね、ゲストに持たせるっていうシステム、そうですね、持ちましょう。まず、先にこれですね、トゥルーカラーズアルバムボリューム2特製ステッカー&2016年カレンダーです。まず1つ目、じゃあ、はい、先に持ってもらっていいですか。かわいい。そして、宮武愛理さんオリジナルアイリステッカー、うん、こちらいいですね、絵うまいなっていう、いいですね、ちゃんとサイン入ってますからね。なんとなんとレアですよ。レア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 。そして
歌芸さん提供インチキマンションお笑い CD ですね。こちら気になる、はい、気になりますね。一番気になるかもしれない。気になりますね。あ、差し上げます。いただきます。そして、こちらですね、クラブパルフェジアオリジナルステッカー。そして本日、使いますスケッチブックもですね、こちらサインを書きまして、ご一緒に、お渡しをします。そして番組終了後の集合写真のサイン入りも、一緒に、入れてお届けをします。もしかしたら今日のお絵描きコーナーでは、何枚かどこかへ飛んでいくかもしれないですけども、そこはちょっとそういうあれじゃないので、必ず 100% 全部差し上げるシステムではありません。そうですね前回はそうですね、前回ちょっとそうですね、そうなんです、いろいろそうですね、あったので、まあ運が良ければ、今日は皆さんが描く絵も一緒に、お渡しできると思いますので、ぜひですね、今日は今日のハッシュタグってまだ出てないよ。はい、後からですねハッシュタグが出ますので、そちらの方をですね、ハッシュタグつけて、ぜひ応募してください。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、ということで、 ありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございます。はい、それでは先に曲をですね、はい、はい、ちょっとお届けしたいなと思いますので、はい、じゃあまやさんから、はい、私からお届けをいただきます。いただけたらなと思います。今日は衣装が違うんですね。そうなんですね、シンプルイズベスト、シンプルイズベスト、はい、シンプルイズベスト。それでもいつからシンプルイズベストに、今日からですか。あ、そうですね、でもなんか今日から、まあ移ろいゆく時代の流れの中で、はい、なんかすごいあれですねなんかそういう風に言われるとさらにいつもの赤いやつが見たくなっちゃうんですけど、まあ、そうそうです、そうですね今日はキリンなんです。あ、そうなんですよ、今日はちょっと自分を宣伝しようかなと思って。キリンさんって呼ばれてるんですか、いつも。あ、そうなんですよ、一応動物のキリンが大好きで、私がさっき出すの忘れちゃったんですけど、こうやって動物のキリンが大好き。食べるキリンは食べ物。キリン食べれるんですか。食べたことないですけど。知ってました、皆さん。知らないですね。アフリカ料理屋さんに行くとキリン食べる。それはちょっと動物じゃなくてキリンが好きな私としてはちょっと抵抗がありますね。美味しいんですよね。ワニとか。ちなみに私の絵のセンスはこのぐらいの絵のセンスなので、先に言っときますね。こちらの絵のコーナーで。なるほど。一応罰ゲーム一番最下位の人はあるので、まあ、これよりももしかしたら絵の下手なお二人がいるかもしれない。なるほど。なるほど。なるほど。これキリン。キリンですね。なんですね。なるほど。さっきこの何ですか。このこうやってなってるところを間違えて耳の外に描いて、ちょっと黒く塗りつぶした。なんかそう、なんか煙突みたいなこうつって立ってるいい感じの。あ、そうですね。この絵だと。そうなんです。なので、そうなんですね。動物の毛が大好きで、それで覚えていただいてて。はい。ああ、なるほど。はい、準備の方は大丈夫でしょうか。失礼でございます。はい、それではまやさんの曲をお楽しみください。はじめまして、まやと申します。ギターで一曲、君へ贈る歌、幼馴染の恋の歌です。笑うつぼも当てない
ありがとうございます。はい、ありがとうございます。それでは、はい、はい、お願いします。かっこいいですね。マイクそのままでいい、もう、それです。いや、変えてほしいんだけど。まやさん、はい、あの呼び方なんですけど、はい、あのなんか呼ばれ中ノーマルみたいな感じのでも全然そういう感じでも全然いいんですけど、この中でこう呼びニックネームをいつもつけてて、どんなイメージですか。マヤノーマルじゃない。マヤノーマルじゃあマヤノーマルで、今日は今日はじゃあ今日限定のマヤノーマルで、マヤノーマルお願いします。マヤノーマルでそれパクってる感じがする。じゃあマヤノーマル、マヤノーマルで、マヤノーマルでいいですか。ぜひぜひぜひ。全然大丈夫。じゃあマヤノーマル、マヤノーマルで。ちなみにマヤノーマル、中ノーマルさんはそのまま中ノーマルで大丈夫ですか。はい、じゃあそのままで、はい、私が合わせに行く感じで全然大丈夫。あ、かしこまりました。はい、はい、では準備が、はい、大丈夫ですかね。それでは中ノーマルちゃんのをお楽しみください。はじめまして、中ノーマルです。赤い口紅。ビビーでバービーでブッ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 ブされた愛が
がとうございました。はい、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございます。さて戻ってきたところで、はい、曲お届けありがとうございました、それではですね、ちょっと深くですね、お二人のことをですね、あのまだ初めましての見てる方、初めましての方がいると思いますので、ちょっとマヤノーマルからちょっと聞いていきたいと思うんですけれども、はい、マヤノーマルですね。はい、エマのですね活動、はい、はい、まあ、音楽活動を始めたきっかけは、始めたきっかけ、はい、まあ、もともと栃木の高校に行ってた時に、まあ、クラシックだったんですけど、ちょっと私クラシック合わないなと思った時に、その先輩、8個上の先輩がたまたま、はい、あのリリース CD リリースしたよっていうことで、担任の先生が一緒で、はい、でオプチミシンっていう、あの3兄弟でやってるバンドがいるんですけど、はい、バンドとかユニット、その方の CD を聞いて、あ、クラシックじゃなくてもこういう道でなんか行くのもいいんだなっていうので、こっちに上京。高校ってなんか、高校はクラシックの私立の高校、音楽科の本当ザ・クラシックっていうところだったんですけど、やっぱりそのまま持ち上がりとか、クラシックの大学だとかって、やっぱそっちにみんな進めたがるじゃないですか、大体って。そう、でもそこから外れるのにすごい勇気がいって、でもその CD をもらって聞いた時にすごい背中を押してもらったというか、そうだから、それで上京して尚美ミュージックカレッジっていう専門学校に入ったんです。ボーカル学科を2年ちゃんと勉強して卒業して、してから3年今に至ります。 Now です。 Now です。今現在 Now です。そうなんですね。あ、本当ですか。ちょっとあの、あ、なんと、なんとそれは嬉しい。そうなんですよ。すごい。なってるんですよ。池袋でよくロシアとかやってる方なんですけど、そんな影響を受けつつ、この3年間でちょっと自分のやりたいことを探し求めてきたっていう感じですね。そんな3年間でしたね。今はもうこれっていうのは、なんかこう決めてるものとか、なんかこうなりたいなとか。こうなりたい、結構模索中で、私らしい私でありたいというか、あまり影響を受けすぎない私でありたいっていうところがあるんですよね。半分半分みたいな感じですかね。半分半分ですね。まあいい影響は受けたいと思うし、うんうんうん、まあ、その一個、まあ、幅を広げるっていうので、ちょっとギターを始めたっていうのもあって、うーん、その後はね、ピアノで歌いたいと思います。すごい、すごい、両方できるっていう。そうなんです。二刀流。ちなみに他の楽器とかもまだできるんですか？ピアノとギター以外にも。え、なんだろう、え、それチューバとかそういうことですか？チューバチューバもできるんですか？チューバもできるんですけど、すごい、すごい。チューバってどんな楽器？チューバ、チューバって金管楽器ですごく大きい。あ、こんなやつ。そうそう、こんな。今私の頭の中ではあのぐるぐるしてるカタツムリのやつかと思ってて。あ、それは弾いてました。吹いてました。あ、本当ですか。ホルンですよ。あれはホルン。違う、違う楽器ですね。あれは2年間やってました。うわ、すごい。そう、音楽漬けで、そういう感じですね。すごい。え、他ハーモニカをちょっとあの弾き始めたぐらいです。でも全然あの息切れで何も吹けないみたいな。あ難しいですね、あれって。やったことありますか？ブルースハープじゃなくて。え、何ですか？だからギター弾きながらやる感じじゃなくて。そういう感じじゃなくて、単純にあのハーモニカをっていう。ただ単のハーモニカ。そう、それもちょっと全然できないんですけど、いろんな音があると楽しいですよね。楽しいですね。他なんかやります？ポコポコ。ポコポコ。カホン。カホン。でもちょっと一人じゃさすがにできないわ。確かに。一、ね、人でやるときですよね。そうですね。そうですよね。はい。そうなると多分ギター、ピアノ、ハーモニカぐらいしかないんじゃないかなと思うんですけど、他ありますか？他、でも私はそんなに楽器はあんま上手くないので、あれなんですけど、まあ、カスタネットとかは、トライアングルとか、リコーダーもちょっと最近あまりやってないので。あ、やってたんだ。まあでも小学校とかやってますよね。あ、みんなあのみんなみんながやってる時の中ではまだ上手かったんですね。上手かったんですよ。レーとかちょっとこうあの難しいこうちょっと穴がちょっと半分に開ける的なやつ、ね、ああいうのは結構上手かったんですよ。でも最近ちょっとは。じゃあフルートとかできるんじゃないですか？できますかね。
全然別ですけど。そうですね、あの全然違いますからね、あれ。全然別なんですけど。そうですね、いいかもしれないですね。いろんな楽器、何かできますか？ギターしかできない。なんか挑戦したいものとか。すごい魅力的な目をしていた。挑戦、ハーモニカしてみたいですね。やりたい。でもなんか保育園の時とかになんかやってたけど、全くできなかった記憶はあります。みんなできてるのに私だけできないっていう記憶はあります。保育園のハーモニカあります？吹いて吐いて、吹いて吐いての。保育園でやるんですか？保育園で、ふよっってやってましたけどね。保育園でやります？皆さん。やったことある人、俺いない。そう結構あれですよ、私立の。ちょっと。あれですか？いや全然私立とかそんなでお寺みたいな横にお寺がある横にお寺がある お寺の中の私は横にお寺がある渋い保育園です。渋い、はい、すごい、すごいな。そこの先生が多分なんかやらせたかったんですよね。ハーモニカはいいんだよ。すごい。でも鍵盤ハーモニカとかもその幼稚保育園の時にやってたんですけど、全然できなくて、もう指揮者、先生が指揮者なんですけど、もう目の前に置かされてすごい見られてました、ずっと先生に。で、違うみたいな、本番もめっちゃ言われてて、やばかった。相当多分できなかった。音楽は保育園の時できてなかった。ただこんなギターが弾けるって全然、すごいね。大人になりましたね。大人になりましたね。頑張りました、頑張りました、ね、はい、ありがとうございます、はい、じゃあちょっとそのまま中野生まれ、はい、なんか中野丸っていうと私すごいなんか呼び捨てしてる感があって、なんかすごい罪悪感を感じるんですけど、中野丸で大丈夫ですか？全然、あ、丸ちゃんとか言われます、うん、あ、じゃあ今日丸ちゃんにしましょうか、はい、そうするとなんか変わってもうまやちゃんでいいじゃないですか。まやちゃんでいきましょう。まやや、いや、まややと、まややと、すごいまたまた外れた。まややとマルルとマルルキリリ、キリリ、またちょっと言いづらいですけど、マルルとマヤとキリリ、キリリ、キリリ、はい、キリンじゃないの、キリリ、キリリ、でちょっとあのニックネーム変更しまして、はい、変更しまして、じゃあだいぶ浮くからね、マルル、マルルで、マルルはですね、呼ばれ、はい、はい、今の音楽を始めたきっかけは、きっかけは、はい、やろうと一人、あ、中学生の時にあのギター習うじゃないですか、はいはいはい、音楽の時で、それですごい、あ、めっちゃ好きと思ってて、ちょっとやりたいなと思ってて、高校生になってその吹奏楽部じゃないですけど、あのギター部っていう部活があって、まあ、軽音部なんですけど、もうドラムとかみんなもう勝手にやってみたいな、もう幽霊部員60人ぐらいいるみたいなだいぶそうで、文化祭とかにあのそれぞれで組んでたバンドで出るみたいな感じであって、それでバンドしてて、で今は上京して福岡から一人でやってます。そのバンドをやりたかったんですけど、最初は、まあ、まずは一人からやってみてみたいな、いつかバンドできたらいいなみたいな感じです。皆さん募集してますよ、きっとバンドメンバーも募集してるかもしれないので、ここまでにここまでに、そうですね、はい、はい、そっか、バンドが、でもバンドでやるのも見てみたいなっていうのと、うん、もう人にでもなんかあれですよね、可愛らしさと、なんかあのさっきの口紅、違う、口紅、口紅、唇じゃない、口紅歌ってる時の、あの、なんかちょっとだけ、なんだろう、ダークなところもすごい、前髪が長いからじゃないですかね、ちょっとそんなことない、いや、全然そんなことないと思う、なんかすごいどっちも捉えられるなんかこう感じがあって、バンドでやったらなんかもうちょっとダークなところも見えるんじゃないかなっていう、深さが出そうだなっていうのを個人的には思ってました。ぜひ応募を、応募はね、お願いします。はい、はい、そうか、うん、ちなみに今後はなんかこう、こうなりたいとか、まあ、ゆくゆくは例えば CD を、まあ、もう出ているので、お二人も出ているのであれですけど、なんか今後どうやって音楽をやっていきたいとか、なんかこう道筋みたいなのってあります？道筋、なんか
かいついつまでに何をしてとか、あ、最終的にはこうなってみたいとか。最終的には紅白に出たいです。おお、紅白に出たい。おお、ペペペペペペ赤と白でこう唇を、ね、それで紅白やってたら、それだとでも男なのか女なのか、あーちょっと中性的な感じだ。大丈夫なんだ、まあまあまあ、それはそれでなんかわかんないそうだ、ね、紅白で出てみて、そう、こ、豪華のね、実家のどうなのかな、なかなかこっち来れないから、うんうんうん、おばあちゃんも入れないから、やっぱ、うんうんうん、テレビとかじゃないと見られない、うんうん、そういうのに媒体に出たいですね。はい、NHK 関係の方いらっしゃいましたら、この中でもし、ちなみにいらっしゃいますか、 NHK 関係の方。あ、いらっしゃらないみたいなので、じゃあ、よろしくお願いします。紅白、紅白、テレビ出た際はもうみんなで正座して見ないと。だいたい冬だからね。そう、まあ、そう確かに。なんで正座をするんだ。確かに。なんか拝みながら。拝みながら。ノーマル。おかしいでしょ。対象に変な対象になる。楽しみですね。楽しみですね。ありがとうございました。じゃあそれではですね、はい。そのままちょっと。私の持ち込み企画ちょっと行きたいと思います。出た、もう来たか、よろしいですか、もう来たか。皆さんちょっとスケッチブックの用意していただきまして、はい、はい、ここからはですね、私の持ち込み企画でございます。イエーイ、はい、じゃじゃん、高尾彩香のお絵描きコーナー、イエーイ、はい、ということで、お絵描きコーナー2って書くの忘れましたけど、パート2でございます。前は前回ですね、前も MC をやらせていただきまして、その時もお絵描きコーナーというのをやらせていただいたんですけれども、今回はパート2ということで、前回はですね、猿、はい、私は蛇年だったので、あ、猿年、猿年、2人とも猿年ですかね。内緒です。あれ今なんかあれ猿って聞こえた、あれ猿ではない、今年が猿ですよね、今年が猿、あ、今年が猿、すげえ、まるちゃん可愛いっていっぱい来てる、イエーすごい、イエーイ、まるちゃんから、いやすいませんね、すいませんね、いいですね、すいませんね、なんかおかしいです、はい、私だったら蛇と、あの、じゃあ猿とかでこう合わせたのを合体させて、あの、気持ち悪い絵を描くっていう、へ、あ、それを合体させて、あ、そうなんです、面白いよ ね、新しいなんかこう動物を生み出そうっていう、まあ、動物じゃなくてもキリン的な感じ、あ、そうです、そうです、キリンってああいうキリン、キリンと今日はなんかこう好きな動物を掛け合わせてみようかなって思ってたんですけど、確実にキリンは決定らしいです。猫、あ、猫いい、キリンと猫で、キリンとミコさんとかさ、お子さん難しい、ね、難しいな、動物か、確かに、あ、でもそれでできるかもしれないですね。どうですか、キリンとミコ、待って、ミコって動物っつったんだよ、ミコは、ミコは封印ですね、いいかじゃあ猫でいいか、やっぱ猫で、猫でいきますかね、キリンと猫、キリンと猫で、じゃあキリンと猫で、はい、いきますか、ね、はい、はい、で、ちなみにですね、3分もいらないですかね、2分で、書いていただきまして、はい、今回のこのお絵描きコーナーパート2はですね、前回はまあ、こう見てるお客様と、あとは、まあ、皆さんも含めてやってたんですけど、まあ、最下位の方は罰ゲームっていうことでやっていたんですけども、普通にやるのはつまらないので、前回はですね、まあ、例えばじゃあさっき描いた私のこちらのですね、絵ですね、絵をこう見せて、これだったらいくらで買いますかっていうこの絵いくらで買いますかっていうのをやって、それが勝ち負けの金賞、そうなんです、100円からとかやって、100円で買う人ってやって、皆さん、まず、そうです、彩香ちゃんが基準になって、私基準で、はい、でこちらの絵ですね。今日はこれがいくらで売れるのかっていうところがベースってことですか？はい、え、それじゃないでしょ？これじゃないです。あ、これから描くやつで、私が先にこう見せるので、でお二人の絵を、彩香ちゃん基準、ジュンジュンって見せて、そうです。
なんで私がもう下ビクビクする感じですね。そうすると私が基準っていうことはもうあれですよね、高くついた瞬間に私はもう負けっていうことですよね。え、ちなみに何敗中、はい、何敗じゃ何勝何どう、勝敗は一応2回やってこの間2回でしたっけ、3回でしたっけ、3回やったっけ、3回ぐらいやって私1回負けて、あで南さやさんが1回負けたんですね。負けた、負けてる、負けてる、ね、あと3人いたよね、だからそれぞれ負けた。あへえ、その可能性もあるってことですね。です、うん、いやで、そして2回負けたら2回やらないといけない。あキリンちゃんね、あれ前回から練習してきてんで、はい、実はあせこい、せこいぞ、聞いてないな、聞いてないな、あれれれれれれ、聞いてないな、はい、まあいいや、そうですね、ということなので、ここにいるまずご覧の皆様ではなく、会場に来られている皆様がジャッジする、とても重要な、役なので、一回言った、はい、なので、よろしくお願いします。はい、じゃあ2分、はい、それでは、本日第1回目はですね、あこちらに大きいペンもありますので、ちっちゃいペンがいいかな、ちっちゃいペンでも大きいペンでもとりあえず勝てばいいので、勝てばいいので、猫とキリンですね。巫女って頭にどうしても出ちゃうけど、巫女じゃなくて猫とキリンを掛け合わせたものを今から2分以内に書きます。はい、はい、スタート。はい、こんな音があるんですね。書いたことあるんです。何で書こうかな。え、マジ猫とキリン、みんなオレンジ、みんなちょっとずるくない？確かに。あ、ちなみに文字は使っちゃダメです。これは猫とキリンの掛け合わせているものですみたいなのをちょっと書かないようにもうあんまり関係ないんですけど、そうです、説明文章はなしでお願いします。すごい厳しい目が今やばい、ちょっとこれきついな、きついになっちゃったな、きついきついえって、なんかキリンでも耳ありましたっけ虫あれですね、さっきのあれですね、さっきの私の多分絵がまだちょっとヒントになりますからね、覚えてます？てか目の前にあるじゃん、目の前にあるから見ちゃダメだよ、それ見てくださいよ自分で自分の墓穴掘ってますね、これやばい。あ、これすごい。あと何分ですか、まだ大丈夫ですか？40秒。やばい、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 そんな短いんだ。そうそうそう、すごいゆっくり書いてました。これはやばい。あれ、キリンってしましまだったっけ？違うね、しましまではない。はい、いいですか？やばいやばいやばい、いいですかね、やばいやばい、これ多分最上級でひどいと思う。いいですか、じゃあまず私からいきます。高尾彩香のですね、キリンと猫を合わせた作品はこちらです。じゃん、まあまあいいじゃないですか、これかわいい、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 かわいい。あ、でもさ、逆に一色で描けばよかったかも。相変わらず足がこうなんまあまあまあ、そうですね、こうなっちゃうんですね、やっぱりこうなっちゃうんですね。はい、これなかなか幼稚園生ですね、これ一応小学生に前、幼稚園から小学生にこうアップしたんですけど、ね、グレードアップしてるはずなんですけど、ね、はい、ちなみに、はい、ここから皆さんに協力していただきます。いくらから始めますかね。
ちょっと高めで設定してみますか。とりあえず500円で。500円で。スタートで。いいですか、500円で。500円でも買うよっていう方、手を挙げてください。はい、手挙げて。あ、いた。いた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 。いいよいいよいいよ。100円刻みで。はい、じゃあ600円。手挙げて。600円、600円。嘘。早っ。じゃあもっと高いのか、もっと高いのかもよ。もっと高いもっと高いの。でも600円で終わりですもんね。600円、じゃあどんどん。どんどん上げて。上げて。600円いないわけでしょ。じゃあ700円。違う500円で決まる。ちなみに550円。刻むの？刻んでも買ってくれないみたいです。500円ですね。やばいな、これは500円。やばい、500円。500円ならないだろうな、私。やばいな、これ500円です。怖いな。でも1分で500円だとすごいすごいね。確かに2分で500円。あ、2分か。2分で500円。60分だったら30倍。60分ぐらい。すごい、なんかいろんな、いろんなあれだ。じゃあ、それではじゃあ。いきますか。え、マジ多分失笑とか絶句だと思います。マヤヤからじゃあいきますからね。はい、それでは、マヤヤのキリンと猫を掛け合わせた作品はこちらです。こちらです。じゃん。わかる。ああ、でもなんか絵心がある。ないでしょ。確かに。ないでしょ。絵心がある。初対面でしょ。ないと思う。キリンちゃんより足太ってたろ。え、本当に？じゃあ、あのね、キリンって鼻長かった気がしたの。あれはこの口の部分ですね。ここに書いてあるって言ってたのか。そうそう、これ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 。あ、耳あるし。あ、でも、これこれ鼻っちゃ鼻ですけど、まあ。え、鼻もあるの？え、耳もあるの？鼻はあのちゃんと鼻の穴を大きくパーってパーって。これ耳だとして、これは触覚なの？あ、触覚ですね。こうちゃんとこうありまして。何のためにあるんですか？え、触覚じゃない？じゃん。触覚じゃない？え、違うの？あれ？ちょっとみんなでググりません？やばい。なんかググりませんか？やばいな。キリン大好き。携帯がない。そうだった。ということでこれ。はい。じゃあそれではまず500円からいきますよ。じゃあ500円で買う方手挙げて。はーい。やばい、いない。いない。お、来たってことは来たぞ。400円。え、なんで下げた？いない。あ、そっかそっか。いや、600円、そっか。300円。あ、お、300円いた。じゃあ300円。ちなみに350円。あ、なんだろう、50円だ。50円プラスだとやっぱダメなんだね。ワンコインはいらないよ。やっぱあれですね。そうか。ほら、謎の突起物ってきてる。謎の突起物って。だよね、思った私も。あれ？じゃあ300円。これで私はもう最下位がなくなったんで、もう安心して。安心して、もうあれですね。よかった。ありがとうございます。なぜ、はい、謎の突起物が。はい、謎の突起物。じゃあ、はい、マルルの作品ですね。キリンと猫を掛け合わせた作品はこちらです。じゃん。見えるかな。あ、これは見えます。黄色で描いてるから、黄色だから見えにくい、見えにくいけど。おー、でもキリンと、これは欲しいな、私が欲しいな。顔がキリンで買えばいいんですね。500円から。尻尾が猫ちゃんで、でも柄は全部すごいすごいすごい。これはいいな。でも耳がない。これ耳、これ触覚ね。これ許される。うん、あ、でちょっとなんかスヌーピーっぽい感じも。 あ、確かに。下タイガー、あのなんだっけ、トラ、トラの、トラのブラックタイガーみたいな。あ、でもへそがついてるんですね。そのへそはどっちのどっちの動物のへそなんだ。それどっちもわかんない。それはちょっと付け加えた感じですね。はい、はい、じゃあそれではですね、マルルの、はい、こちら500円で買う方手挙げて。はい、いますね、いきますね、いいですね。600円。あ、いいですね。おおおお、増えたぞ、なんか。700円。増えることある。おお、いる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 。800円。おお、2000円。え、2000円。2000円はいかない。あげたな。そのいや、そのままいくかなと思って。1000円。おいる。じゃあ1500円。お、1800円。あれ、2000円。お、買ってる。お、言いましたね、2000円で。じゃあお父さん言いましたね。すごいな、2000円。じゃあ後で交渉してください。はい、あの前回は交渉して、あの本当にあの売れちゃったので。すごい。
デザイン描いてみたいな。すごい、ね、あすごくいい。そうそう、もちろんデザインで。ちょ、私も欲しいなと思ったんですけど、ちょっと2000円はちょっとこれ500円で売れてもちょっと1500円ちょっとあれなんで、ちょっとそうですね、次ちょっと頑張りますかね。次ちょっと頑張る。そうですね、そこで稼いでちょっともうちょっと頑張ろう。次のお題は、ちなみにお二人、マルルは今猫。猫。マヤヤは何が？私猫好きだったんですよね。お、でも猫だからちょっと待って、猫はなしにしよう。じゃ逆に嫌いな動物。嫌いな、ちょっとグロい感じで、なんかさっきは可愛い感じだったんで、グロい感じでちょっと いきますか。嫌いな動物。あ、クモ。クモ難しそうな。クモ、クマって。クモ。クマ。クマ。じゃあクモとクマにします。クモとクマ。クモとクマ。うわ、全然出てこない。これはまたちょっとヘンテコなやつが出てますね。気持ち悪そう。これでも値段が下がりそうだな。気持ち悪そう。クモとクマ。クモってで。そうですね、そうですね、今そうですね。あ、確かに違う。いや、でも動物か。だって人間も動物？クモ、クモは動物。動物昆虫は虫は、まあそうですね、動物は動物、はい、動物は動物でいいので、クモと、じゃあクマ、クモとクマ、めっちゃ気持ち悪そう。クモとクマ、クモとクマですね。あれクマ、クマ、あれクモとクマ、クマでしたっけ。クマ、クマ、クマ、クマモンとか、クマモン、クマモン書いちゃった。クマモンは書いちゃった。クマモンは、クマモン書くといろいろちょっとあれが、ピーが、ピーが入っちゃうから。じゃあ、クモとクマを。クモとクマを。はい、合わせたの2分で、すぐあっという間ですからね。それでは、スタート。はい。クモとクマ。クモとクマ。これは今度は。全然出てこないわ。クモとクマ、気持ち悪い。クモとクマって時点で気持ち悪いですよね。ただいまクモとクマを合わせた謎の生き物を描いてます。やばい、ちょっと海にいる感じになっちゃう。海にいる感じになっちゃう。300円は悔しいな。今ふつふつ来た。300円か。はい、はい、すごい。いいですかね。ちょっとあんまり変わんない気がする。よし、それでは、はい、まず私のからいきますね。クモとクマを、掛け合わせた作品はこちらです。じゃん。あ、かわいい。どうだ。何引いてる？糸引いてる？いや、一応糸なんですよ、これ糸なんですけど、ちょっとなんか炎みたいにちょっとなっちゃって、ここから この線をちょっと糸っぽくしたんですけど、ただ単にかけ加えたみたいになってますけど、で、この点々点はなんかこう雲、なんか毛が生えてたなと思って、うん、生えてる、すごい、ちょっとすね毛みたいになってますけど。ちょっとそれをちょっと考えてみました。さあ、ここからですよ、皆さん、皆さん、このアイデアはすごくいい気がする。来た、さっきの1500円を取り返すか。
なんかポケットされてポケットポケットされてますけど、はい、じゃあ500円から。可愛いな。近くで見ると可愛い。欲しいですか？お二人は欲しいですか？これのコピーが欲しい。じゃあ、なんでコピーが欲しい。買いたくないけど。じゃあ、買いたくないけど。コピーして、コピーして、あの払ってほしい。だって多分一人しかあげられないでしょ。ああ、そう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 。じゃあこれあのグッズの割にしますかね。缶バッジ。買わないですかね、逆に。ちょっと高かったらあれしようかな。はい。ちょっとさ、あやかちゃんさ。はい。今までずっとやってきたやつを全部缶バッジにすれば、はい、待って、すごいものができるね。そうです。ラインスタンプとか作ったら でしかも言われた値段で缶バッジ売り合いに。あー、それはちょっとどうですかね。売れるかしら。売れるかなっていうとこですけど。そうか、それもいいですね。おいくら万円。じゃあ、いきますよ。500円。いない 今聞きました。私の1500円取り返すぞという意気込み、ま、意気込み、ま、嘘でしょ、ま、ちょっと、え、本当に500円いないですか。はい、え、こっちの方が、こっちの方が500円高かった。意外意外、意外。じゃあ行きますよ、下げますよ、400円。いない。違う、今空気を読むところじゃないですからね。分かってます、皆さん。皆さん、違いますよ。いきますよ、300円。あ、いた。あ、いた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 。350円。じゃあ300円か。300円。やっぱ50円ダメなんですね。ダメですね。50円は何がいけないんですかね。何がいけないんだろうね。穴開いてるから。カラーなのかな。ですかね。ちょっとこれはあれですね。ね、ショックでしょ300円って。すごくショックでしょ。300円。じゃあ300円スタート。そうですね。え、私300円スタート。だから、そうか。そういうことか。じゃあ、あ、はい、じゃあ、じゃあ、いきますよ。300円スタートの。はい。はい、じゃあ、まややの。雲と、はい、クマ。はい、掛け合わせた作品、こちらです。どん。じゃん。え、わからない。クマ。雲って結構あの毒クモとかすごいあのしましまじゃないですか。え、わからない。すごいしましまの模様を表現した。どこが雲？え、これが雲、これが雲、足が雲、これ足が雲。でもだから言ったりした、さっきあの海にいる感じになっちゃったって言ったりした。すごい感じ。確かに。とモモンガ、モモンガ。そうそう、言わない。モンガもいる。雲、雲とクマ。しかもさっきちょっとこう猫に似ちゃったんだ。マジでちょっと300円だからさ、せめて300円で、300円。じゃあ行きますよ。300円。あ、今始まってた。あ、もう始まってた。必死必死。必死。じゃあ300円から買う方、はーい。目力で。あ、買った。買いました。さすが。さすが。400円。あ、買わないんかい。ああ。え、マジで？本当に本当に買います？本当に買います？あ、俺おぉ、じゃあ上上げてください。じゃあ500円。あ、マジか。ちょっと後で、じゃあ後でね、うん、交渉は後ででいいよ、ちょっと交渉よし、交渉でどうにかすればいい。交渉で、交渉って、交渉で上げていこう。じゃあ次行きましょう。はい、はい、マルルの、クモとクマを掛け合わせた作品はこちらです、どうぞ。じゃじゃん。クモ、クモ、またクモが蜂。あ、そのクマさ、なんかキャラクター嘘、なんか見えます。クモって8本じゃないですか、足。え、そうなんね、そこまで分からなかった。そこまで分からなかった。あ、細くないですよ。体が丸いイメージで、足が。あ、でも確かに。あ、じゃあちゃんとあれ入ってる、あの毒。あ、そう。あれ、毒あったっけ。怖いやつですね、これは。怖いやつ。でも、これも言いましたっけ。針はない。口からですね。あ、口から、口からなんかわーって。そうなんだ。あっても大丈夫。でも、なんかでもいいな。でもこれはこれでいいな。これもすごい、ほら、ちゃんと凝ってる、すごい。目がちゃんと、目もなんかちょっと雲っぽくて、でも、クマっぽい。でもなんかそう、気持ち悪いから、ちょっと顔、ちょっと可愛く頑張ってしようと思ったけど、怖くなっちゃったっていう。目で怖くなっちゃったって。はい、じゃあそれではですね、さっき2000円からでしたっけ。いや、300円ですね。私の300円があるので、はい、それでは行きたいと思います。300円。まあそうですよね、まあそうですよね、まあそうですよね。じゃあ400円。わ
増えたよね。じゃあ500円いきますね。600円あれ あれ嘘止まった500円ってことは500円あじゃあ500円ということで、じゃあでももっと高いのがいるよ。あまだいます？ドリンク、ドリンク5本分でってこっちの方が高いよ。ドリンク5本分で、そうですね、そのドリンクからによりますね。ライブハウスのドリンク、まあ、110円のドリンクだったら550円ですね。やっぱ50円ちょっと下がってマジか、若いな。ちょっとちょっと、ね、50円はやっぱりちょっとなんで刻むの。まあでも500円ということで、おお、よかった。気持ち悪くなっちゃったから。そうか、300円え、ショックでしょ。え、でもそれ結構アイデア的に私すごい好きで、うん、いや、買います？300円。2000円あるから。2000円。あ、そうです、2000円。そうだ、2000円だ。いや、でも、まだね、今日の交通費だから2000円もそう。あ、そう、あ、そうです、そうですね、交通費、交通費、交通費になる。ちょっと生々しいぞ。そうですね、じゃあ、ちょっと急ぎ目でもう1回ぐらいできますかね。はい、じゃあ、最後は何がいいですかね。ちょっと動物から抜けてみますかね。もう離れたい。じゃあ動物じゃなくて好きな、何でも自由に、なんかこう結構広がりますね。頭の中に、お題は決めなきゃ、やっぱり広がっちゃう。じゃないと、じゃあ、何がいいかな。好きな食べ物とか。食べ物と食べ物、食べ物と食べ物食べ物と食べ物え、バナナとリンゴみたいな。あ、そう、あ、それで一つの動物、なんかキャラクターを、キャラクターを作る、ご当地みたいな感じの、あのネバーネバー、ほら、すごいよ、500円かける5杯だから2500円ついてる。すごい、これいや、いいな、いいな、いいな、何倍、300円の何倍だろう。やばいな、2000円と2500円。行きましょう、次行きましょう。あー、ちょっと、なんか怖い、そうか、いいな、悲しい。これ今後もやるんですか、この感じ。今後は、実は今日で終わりなんですよ、私の MC は。なので、じゃあちょっと頑張る、ちょっと今日最終回なんで、よろしくお願いします。最後、これ3回目最後になるんで、ちょっと300円で、ちょっと食べ物と、じゃあ何か、食べ物、何でしたっけ、食べ物と食べ物で、うん、食べ物で、キャラクターを作る。じゃあ、いや、決めちゃうよ、何と何って。好きな食べ物と嫌いな食べ物で、じゃあ嫌いな食べ物、はい、あ、好きな食べ物、好きな食べ物と嫌いな食べ物をちょっと嫌いな食べ物あんまない、はい、たまないね。じゃあ逆に してみます。好きな食べ物と嫌いな食べ物。好きな食べ物ない、結構あるね。でも嫌いな食べ物ないって言ったら大体好きな食べ物になっちゃうんですけど、一番好きなもの、好きなものはメロン。あー、メロン、メロン、メロン、はいはい、はい、メロン。でさ、メロンと納豆とか。あ、いいですね。ちっちゃいな、納豆ちっちゃいな。メロンと納豆か。で、すごいちょっと匂う。かけないよね。匂う。キャラクター難しいですね。でキャラクター。でもメロンとかだとあれいるじゃないですか。あのメロン、ご当地で、あのメロンの。メロンとクマでしょ。クマのあの食べるやつ。じゃあ食べ物やめます。そうだね。あれ、あれ、あっさり終わった。え、じゃあ幼稚園の時とかになりたかった職業とかはどうですか。え、あ、職業どうやってやるとか。2つ。確かに。じゃあ人でなんかこう。どうにかして分かるように、じゃあ、でもなんか難しいですね。動物にします。やっぱり動物にしよう。待って、無難にボン、うん、そうしよう、動物にしよう。じゃあ動物で戻ったな。結局動物かーいみたいな感じ。じゃあ何がいいかな、何がいいかな。むしろ聞いて、あ、何がいいですか、ちなみに。なんかみんな姿勢正したよ。すごいよ、姿勢正したよ。早い者勝ちですよ。ラッコ、じゃあラッコと、かわいいの来たな。じゃあグロいので、グロいので、なんかこうグロいというか、なんかドドッとくる。はい、あ、そうですね、ラッコとゾウ。ラッコとゾウ、あ、なんかすごくいい、難しいですけど、でもいけそうですね。じゃあいいですか。待って待って待って、いきますよ。ラッコのお腹は、はいはい、いきます。はい、じゃあラッコとゾウを掛け合わせたのを今から書きます。よーい、スタート。
ほら、次行くときまで追っといていてくれる、マジで買いますってことで、これはうちらが建て替えなきゃいけないと思ってそれやばいな、それやばい、ちょっと、ちょっと生々しいぞ待ってます、今来てくれれば、あと1時間あるんで待ってます話が生々しいぞ、ほら、やっぱ2500円だからさ、違う、あの違う違う、どっかライブ会場でこの時行きますからその時買いますってそれをしてもらえるよね。すごい価値がどんどん上がってる。まるちゃん次ライブいつな？次3月13日です。3月13日は多分この人こっち来るよ次は次ちょっと次絵の邪魔をする、絵が描けるよ、いいですよ、絵が分かんなくなる、絵が分かんなくなる、絵の邪魔をする、邪魔するはい、締め書きだわ。さて、最終回ですね。難しかったですね。こちらが最終回の、それぞれの絵になりますけれども、そうですね、ラッコとゾウですね、掛け合わせた高尾彩香MC 最後の作品はなんか悲しい、こちらです、じゃん、はい、わかりやすい、わかりやすいね、わかりやすいね、浮いてる、わかる、浮いてる、わかる、これラッコね、ラッコ、これ貝持ってね、貝持ってて、これゾウ、ちゃんと鼻の穴もちゃんとありますからね、あ、鼻の穴がある、鼻の穴、確かに横向いてる、横向いてる、横向いてる、ムチ打ちになった結構大変、大変なあれですね、水面は下、そうですね、下は水面だと鼻が水の中入っちゃって息できないじゃん、あれですよね、それダメですよ、シーですよ、シーですよ、水を吐いて、あ、そうです、そうです、そうです、そういうことですよね、そういうことです、300円ありがとうございますよし、さあいいですか皆さん、目をそらさないで目をそらさないで、いきますよ、500円、ここ空気読むと、500円の500円最後の最後です、そうです、まさしくそう、あ、来た、来ました、来ましたよ、500円、600円、おお、ちょちょちょ、いいよいいよ、700円、あ、600円、バッテンはちょっと、バッテン、じゃあありがとうございます、じゃあ600円ですね、ありがとうございます、これが今日一番あれですね、高い高いやつですよ、はい、欲しいですか、熊最初のキリンが欲しいな、最初のキリンが欲しい、500円です生々しい、待て、はい、300円400円だから、あ、ちょっときつい、あ、きつい、じゃあ次ね、ちょっと、いや、ちょっとね、次がね、ちょっとね、300円疑惑だから、あ、じゃあ、それ言っちゃうとあれ、じゃあ400円か、あれ400円ですよね、あ、違う、600円です、マジか、下がるじゃん、下がってないです、今日一番いいやつ、下がるじゃん、下げないほしいな、はい、じゃあ行きます、まややの、何ですか、象とラッコを合わせた作品こちらです、どん、じゃん、一番わかりやすいよ、一番色使いが、ね、まあ、色使いをちょっと使っているのがちょっとずるいですけど、色使いちょっと、まあ、でも象がなんか、だって鼻あるじゃん、ほら鼻、すごい、ゾウとラッコがもう完全に分離してる、確かに確かに、バレました、ブチブチバレました、
確かにそうなんだよな。うん、ちょっと確かに。でも、じゃあ、あの、黄色いのこれ買ってもらって、あの、違う、カチカチやってるの。カチカチ。カチカチしてる、その、あの、こう。そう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 。見えないだけ、あの、ここに黄色いカチカチ、あの、叩いてるやつ。じゃあ、もうここ切っていただいていいので、あの、別で、あの、別で。その下の部分だけはちょっといらないから。カラーリングでね、ちょっとね、どうにか。確かにこれすごい別個だな。今気づいたわ。まだこっちの方が統一感あったの。そっちの方がまあ、いやでもあんま変わんないね。じゃあいきますよ。600円、最後ですよ。最後ですよ。じゃあ空気を読んで、空気を読んで500円。ああ、400円。え、あ、ありがとうございます。450円。あ、やっぱ50円ならばいないんですね。400円で50円はきついんだ。はい、ということで400円で正解。じゃあ次ですね、マルルの、マルルの作品いきたいと思います。ゾウとラッコを掛け合わせた作品、こちらです。どうぞ。じゃじゃん。あー、すごい、目がやっぱちょっとずるいな。目がちょっと可愛らしい感じ、キラキラって。ちょっとでも可愛く、気持ち悪すぎ。でもまあ確かに、まあゾウとラッコにはなったんですね。多分一番説得力がある作品、ゾウとラッコでは。今日は2000円超えですからね、全部作品が。羨ましいですね。私全部足しても2000円いかないですよ。私じゃあその間ぐらい、ね、間ぐらいです。間でもあまり変わらないかもしれないですね。じゃあもうそこから、じゃあ2000円からいってみましょうか。2000円から600円。そうですね、2000円からちょっといってみましょう。怖い。じゃあ2000円から、じゃあ2000円からちょっと上げて、ダメだったらちょっと下げていきましょう。じゃあとりあえずいきます。じゃあ2000円。あ、いない。お、いないですね。いない。じゃあ1900円。お、1800円。あ、もっと上。いや、もしかしたら2000だと2000。1700円。やだ、怖い。これでも怖い。1500円。やだやだやだ。1400円。これ悲しい。悲しくなる。じゃあちょっと飛んで1000円。あ、いた。じゃあいきますよ。1100円。あ、1000円。1000円。なんと1000円です。まあ、それでもあの4桁いきますからね。やり方がちょっと陰湿ですよ。怖い。陰湿ですよ、怖い。2000円から1000円って言ったらすごい下げられた気分ですよ。そう。陰湿、陰湿。いや、もしかしたらまだこうね、見てる方が。だって1100円作らなかったんでしょ。そうですね。1000円ですね。やばい、あのマヤヤの衝撃の作品って来ちゃった。これは本当にこういう絵が下手ってもなっちゃうよ、これ。そうですね。やばいよ。やばいぜ。いいな。下手じゃん、個性だ。あ、本当ね。そうね。そうです。それぞれの個性が。個性が分離してます、これ。個性が分離してますね。そう、分離。個性が分離。個性が分離してます、かわいそうに、本当に。皆さんありがとうございました。ありがとうございます。最後だから、なんかね、寂しいですね。ただですね、まだあの罰ゲームがあるんですよ。あ、忘れてた。負けた方には。私2回負けてるじゃん。そうなんです。楽しみ。何え、何ですか。何があるの。モノマネをしていただくんですね。一番苦手なやつだ。モノマネをしていただくんですけども、うん、ちょっと何か自分が一番ノーモノマネなんですよ。ノーモノマネなんですよ。あの本当に人生であんまやったことがない。あ、じゃあやってみましょう。確かにすごい。やったことがないことは全部もうチャレンジしたら。じゃあさ、負けたやつの鳴き声。鳴き声、あ、いいですね。私も前回やりましたからね。きつくない？鳴き声ですよ。だってクモ鳴かないから。え、でもクモ鳴かないけど。クマは鳴くから。クマは鳴きますね。鳴くのか。糸吐く音とか。あー、スパイダーマン的な。え、待って待って待って。それを、あ、じゃあ掛け合わせるってことですね。あ、そうですそうです。え、どれがいいかな。このあ、クモは結構いいと思うんですよね。この描いたキャラクターはこういう鳴き、いろいろ言ってくるんだけど、これいいのかな。でもこれすごい紹介、紹介じゃない、あの、本当じゃあそれでいいですか。え、これ見せながらやるんですか。あ、見せながら。すごい痛いですね、私。あれですね、もう写真が、写真じゃない、あの、出していただいて、こういう感じでやっていただいて。あ、そうですそうです。え、じゃあちょっと指でやりながらやっていいですか。え、最初これでいいですか。
大丈夫です。もうこのままだ、こうやってやって。すごい公開処刑だわ、これマジで。いきますよ。いいですか。じゃあ、マヤヤの罰ゲームまで、3、2、1、どうぞ。ほら、こうなるでしょ。はい。こうなるでしょ。声も分離してましたね。あ、分離。熊からの熊、熊からの熊。だって同時にはちょっと出せないからね。熊 とりあえずね、あのフェードアウトみたいな感じで。ありがとうございます。失笑やめて。失笑やめて。そうですね。あ、じゃあこれ私が全部やってからちょっと最後バトンタッチしますね。あ、全部やるんです。あ、全部やらない？あ、じゃあいい。あ、全部やった。2回ですね。もう1回。私2回負けてるんです。すいません。ちょっと怪しい雲がちょっと感じてましたけど、じゃあこれが多分一番多分いいと思いますよ。そうですね。どうしようかな。だってすごい歩きたりだよね。まあでもちょっと言葉とかちょっとだけ入れてもいいと思いますよ。ちょっとだったらこれですよね。いやーみたいな感じのやつの。行こう。はい、行きまーす。ではマヤヤ罰ゲームパート2まで3、2、1、どうぞ。パオーパオーカチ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 パオーカチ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 。はい、ありがとうございます。はい、シュールだぞ。これはシュールだ。うわ、今日寝られないわ、本当にこれきついな。ありがとうございます。夢に出てくるよ、みんな絶対出てくるよ。どれ行きます？どれ行きますかね。どれがいい？じゃあ私たち選びましょう。そうですね。あ、本当ですか。私雲、うん、あ、でもそっか。あ、やってないの。そうそう、やってない。やってないのは最初のやつ、キリンと猫。あれ、キリンと猫で負けたんだ。いや、負けたのは熊。これですね。なんかみんないいってちょっと最初言ってたのに、あ、じゃあ私後から落とされたやつです。違うパターンで。違うパターンで。じゃあ、はい、3、2、1、3、2、1、さあ、俺か。はい、ありがとうございました。長っ。なんか降りてきた。なんか降りそうですね。すごい長いやつね。今ですか。よかった。気持ちツボです。ガチなもう、そうなんです。もう全部恥を捨ててもうやりますからね。そういうことできるの。これは面白い。そうですね。聞いてます皆さん、大丈夫ですか。大丈夫ですか。起きてますか。はい、ということで罰ゲーム、終わりまして、皆さん大丈夫ですか。疲れてないですか。ちょ、まだここからの今からまだ今からの2曲ずつ歌っていただきますからね。そうでした。覚えてました。終わりじゃないですよ、まだ。終わった感がまだ、あの今からまだありますからね。だってマルちゃんなんかもう稼いだから、もう帰っていい感じ。いいなぁ、いいなぁ。はい、大丈夫ですかね。じゃあ、高尾彩花お絵描きコーナーパート2終了します。ありがとうございました。皆さんもご覧の皆様もありがとうございました。はい、それではですね、まだクラブパルシジアは続きます。ここから、お二人にはですね2曲ずつですね、歌の方を、お届けしていただくんですけれども、マヤからで大丈夫ですかね。マヤからで。ちょっと壺に入ったので、ちょっと休憩はないですけども。全然大丈夫です。大丈夫ですか。ちょっと深呼吸していただいて、水を飲んでいただいて、はい、ここからマヤや2曲、お届けをしていただきます。お届けしたいと思います。はい、やりにくいですね、今の絵の流れから。いや、ここからはもう場面ガラッと変えていただいて、下から上手いですね。はい、ちなみにマルル、はい、卒業がそろそろもう近いと思うんですけれども、そうです、ね、何か卒業ソングとかこう好きなのってありますか。やっぱ3月9日とか流れる日がめっちゃ泣きますね、うんうんうん、毎回堀北真希のあの PV が好きで、これぐらいの季節になると見ますね、はい、
好き。あれめっちゃ好きですね。私あの時ちょうど高校生ぐらいでしたね。ああ、そんなに前なんだっけ。結構 前ですね。だってまだ MD の時代でした私。ああ、 MD? MD 最近聞かないですね、 MD ね。私も最近使ってないですからね。大丈夫ですよ。もう販売中止みたいになりましたよね、あれって。あ、 MD 確か。そうなんですか。いや、 MD ね、時代の流れ早いですね。早いですね。そうな、はい、逆にキリリはな、はい、キリリはですね、私は卒業ソングと言ったらやっぱり旅立ちの日に、あよくみんなで歌うやつ。そうです。今今別れの、そうです、そうです、今のあの貴重ですよ、今のところね。今のところ聞いてました、ちゃんと全部一人で。そうです、合唱、合唱のやつです、ね、そうそう。皆さん歌いました、旅立ちの日に。あの蛍の光とかの方があれなんですかね。蛍の、あ、みんなうんって言ってる。てんてんてん。ちなみに何を歌ってました、卒業式に。あれ嘘、覚えてない、あれ記憶にない。校歌は歌ってますよね、まず校歌は。校歌は歌ってる。送る言葉とか歌うんですかね。その辺の世代でね。そうか、送る言葉しか知らない。えそれはそれで、あ、そうそうです、それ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 です。そうか。まあそれぞれ多分。3月9日ですね。そうですね。まあでも卒業ソング、多分今はもう結構大体年代がもう変わってきちゃってるんで、もう。もう生き物係とか、合唱コンクールで歌ってるみたいなんですよ。いいですよね。いいですね。あの私もアンジェラ・アキとか、あ、もう歌ってた。はい、この手紙。この手紙好き。はい、はい、準備はよろしいでしょうか。はい、いや、それではまややの曲を、お届けしたいと思います。どうぞ。はい、ということで先ほどはそうすざんな絵を見せてしまい申し訳ございませんそのね、絵の中からあの違う分に違うものですが、あの雲っていう曲があるのであのこれは真面目なあの雲っていう曲なので、それを歌いたいと思います。
がとうございます。ちょっとこれ一回電源落としても大丈夫ですかね。反対側、どっち側、こっち側、反対側、反対側、そうそうそう、戻せ、戻しました、よし、戻しました。やばいっすね。ドゥンツドゥンツ、私こんなキャラじゃないな。あ、オッケーオッケー。ということで、すごい勢いで入ってしまったんですけれども、雲という曲をお送りいただきました。お送りしたのは私だわ。聞いていただきました。あー、これから私はあの絵を背負って生きていかなければならないのだ。400円プラス400円プラス300円、いくらだ、1200円、1200円、いいね、いいね、1200円も全然違うね。うわー、もう本当にバカだってバレちゃうじゃん。本当にバカだってバレちゃうね。ありがとうございます。ということでね、今日はユーストリーム配信ということでね、当日、私当日告知したんですけども、こんなね、たくさんの方にね来ていただいたり、でたくさんの方に見てもらえてるんじゃないかなって思います。そんな中で、今日は中野丸ちゃんとね一緒で2回目ですよね、お会いしたのはね、楽しくやらせていただいております。ということで、あれですね、これ告知というのはこの後また改めてですよね。じゃあその時にさせていただきますということで、2曲ということなので、次の曲歌いたいと思います。まあ、さっき何回も言ってるんですけれども、栃木から上京してもう早5年なんですね。中野丸ちゃんも福岡から上京してね、って言ってたけど、多分上京した人、まあ限らないと思うんですけれども、必ず、母親とかね、父親とかね、そんな親族のありがたみというかってものをやっぱ感じるもので、なかなかね洗濯機回らないとか洗い物が溜まっちゃうとか、そんなことを続けてた10代だったなんて思います。そんな中でお母さんに書いた曲が1曲あるんですね。皆さんも大事な人を持って聴いてもらえたら嬉しいです。聴いてください。私は生まれました。3050
とう。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでは、まるる、はい、はい、準備お願いします。先ほどのですね、そうプレゼントのハッシュタグですね、今回はアブノーマル、アブノーマル、ハッシュタグつけていただいて、応募していただきますとプレゼントの方こちらですね、持ちますか。 ありがとうございます。こちらですね、はい、こちらの方ですね、はい、と、まあ一応スケッチブックも、お渡しします。あと最後、写真をね撮ったものもサイン入りで、プレゼントしますので、ぜひアブノーマルハッシュタグをつけて、ツイートしていただけたらなと思います。よろしくお願いします。お願いいたします、はい、ありがとうございます。ちなみにマヤヤの、はい、卒業ソング、卒業ソングなのかわからないんですけど、はい、春よ時松任谷由実、あれって結構なんか、はい、私的に卒業ソングに聞こえるんですけど、違いますかね。いやでも冬季春でも、でも近いっていう、なんか私的には結構なんかでも深い感じがありますね。いつのことを示してるのかわかんないんだけど、あの曲を聞くと、あ、なんかまだ来ない春だけど、あ、もうすぐやってくる、やってくるなっていう。だって、はい、まぶた閉じればそこにって言ってるから、なんか そんなイメージだったんですよね。うん、さっきのでもアンジェラ・アキの背景は高校生でしたね。高校生ぐらいだったな。背景いいですね。そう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 、そんなこんなで、はい、準備ができましたかね。はい、大丈夫です。あ、大丈夫ですか。はい、はい、じゃあそれではまるるの曲お楽しみください。どうぞ。空飛ぶ金魚。
死んでしまえば金魚という曲でした、はいね、さっきの変な絵じゃないですけど空は飛ばないけどみたいな曲でした。はい、今日本当楽しかったですあんなちょっと本当なんかいつも絵は描くんですけどこうゆったり描いてるんでなんかあんな早く描くとみたいな感じでちょっと大変でしたけどよかったです。負けなくて嘘、接戦接戦でしたよね。はい、すごい楽しかったです。呼んでくれてありがとうございます。じゃあ中野丸最後の曲とお姉ちゃんの曲です。お姉ちゃんの失恋した曲でエンドロールという曲。私は一人、今は一人、25歳乾いた空気で喉が痛い。コントロールされるのが嫌いで、本当はこうなのにと心の中信じたい。誰かを誰でもいいんじゃない、同じものに向かう力を
ありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでは最後私もですね1曲お届けしたいと思います。なのでお二人ちょっとその間つないでもらいでもつないでもらってもいいですか。もちろんです。いいですか、お願いします。お疲れ様です。お疲れ様です。ということで、つなぐということで、緊張しましたね。緊張しましたね。初めてですよね。私と一緒ですよね。そう、私と一緒です。ですよね、あなたと一緒。そう、この絵からはきつかったな。逆の方が良かったんだよな、本当はね。そう。イメージが変にね。イメージがね。いや、雲っていう歌歌えたから。あ、確かにすごい。私もちょっと悩みました。猫にかまきてとキリンって曲があったんで、そう歌おうかなって思ったんですけど、もう引きずりたくないと思ってやめた。もう絵を引きずりたくない。そっか、私引きずり倒したっていう。確実に引きずり倒したんだな。いやでも、いや迷いましたね。いや本当に。まるちゃんとは、はい、去年の10月。10月ぐらい。私もっとさ前に会ってると思ってましたけど、ね。もっと前じゃない。ない。ハロウィンの時。ハロウィンの時に初めて、ね、高円寺の方で、高円寺の方でありましたね。ね、2回目とは思わない、思えないぐらい、ね、そう、今日はちょっとギターが壊れてしまって貸してもらってありがとうございます。私のマイギター、マイギターを借りました。はい、ありがたい。こちらこそ。今日は楽しかったですね。楽しかったですね。ちょっとなんか、一緒なんかキリンの絵がすごい、てかキリンなくても回せる。じゃあ始まりました、これから。なんだこれ、1から1から、え、キリンの絵。そう、あ、もう一つキリリの絵。キリリの絵、キリリの絵でこっちかな。あ、そう、なんかキリリの絵があれあれと思ったからちょっと見るよ、キリリ。ちょっと見るよ、あ、ちょっと見るよってなってますね。あとこれ、これから始まってたから、うん、確かに確かに。そう、もうちょっとなんか何を言いたかったの。笑いますね。もうちょっとね。なんかもうちょっと下手なのを想像しててキリリが。もうちょっと意外に多分今マルルが下手だと思っているけども、多分ね、いや、相当多分下手だと思ってる、みんな、私のこと。私、クマと雲の絵が結構、そう、それはね、私もね、ちょっと想像、そう、予想外だったから、ちょっと上手くなったなと思って、ね、最初、ね、これから私も入ったから、全然私の方が上手いじゃんとか思ってちょっとそれはね、後々やっぱそうやって聞くとちょっとね、なんかこうショックだよね。いや、実際ね、私のがもう超負けてるから、いやもうこれもう神様ですよ、この絵、この金、この金神様ですよ。神様ですよ、本当に。いや、ありがとうございます、呼んでいただき、楽しい。ありがとうございます。付き合っていただきまして。楽しかったです。ありがとうございます。では、準備が整いましたようで。はい。高尾彩香さんの、はい、キリリさんで。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。高尾彩香、今日 MC が最後ということで、今日はとても楽しかったです。皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。ありがとうございます。ね、会場まで皆さん足を運んでいただきまして、そして見ている皆さん、途中でもしかしたらなんだ高尾彩香の絵はって思って見なくなっちゃってる方もいるかもしれない。でもそんなことはないと思って、今日はお届けをしておりましたけれども、楽しんでいただけたら、よかったなと思います。最後は、今日は一曲ねお届けしたいと思います。恋心という、自分が幸せになるよりも相手が幸せになったらいいなっていう、まあ恋人とかね、まあ大切な人とかもね、まあ、自分も幸せになりたいけどね、やっぱりね、美味しいもの食べたいし、まあ私食べることが大好きだからね自分が自分がってやっぱなっちゃうけども、でも誰かのね幸せを願うって素敵なことだなって思って作った、ちょっと、まあ恋をテーマにしている曲を最後お届けしたいと思います。皆さん本当にありがとうございました。聴いてください、恋心。流れる
ありがとうございます。さて、皆さん今日はありがとうございました。お付き合いいただきましたすみません、私に付き合っていただく感じになっちゃってすみませんね。はい、それではですね、まずまややから今後の活動紹介だったりライブ告知があれば、そうでした、はい、お知らせをください。はい、私の重大告知はこちらです。じゃん、じゃん、はい、じゃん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 、来週ですね、3月19日の代々木バーバレというところで初めてのワンマンライブがございます。おー、ありがとうございます。そしてあとファーストアルバム、初めてのアルバムですね、光と影というものをリリースした
そうなんです、初めてのワンマンライブで、いつも弾き語りでやってるんですけれども、この日はバンド、フルバンドで、お送りするので、あのバイオリンが入っていただいたりとか、すごいあの豪華になると思うんで。ちなみに構成は、バンドの構成、はい、フルバンド、ベース、ギター、ドラム、そしてピアノバイオリンとバイオリンと私で、私がまあまあいいです、それはちょっとお楽しみで何かをお楽しみで、はい、で、まあ、1日楽しんでいただけるんじゃないかなと。で、弾き語りも用意してますので、ぜひ1日でどっちもやるので、ぜひね来ていただけたら嬉しいなと思います。まあ、初めてということなのでね、すごい緊張もしてるんですけれども、いいものに絶対なると思うので、ぜひ来ていただけたら嬉しいです。オープンが、ちょっとチケットと変わりまして18時半でスタートが19時半で、1時間で開場して19時半からスタートということになっていますので、ぜひ、まだまだチケットありますので、でもちょっと来週まだまだあるっていう割にはちょっと来週頃にちょっとソールドアウトになりそうなんですけれども、早めですね、早めに、なのでちょっと早めに、お早めですよ皆さん、早めにご予約いただけたら、はい、会場にいる皆さんは第一声でね、第一声でね、もう聞いていただけたらと思います。でツイッターがこちらですね、あの猫、さっきの似てる猫ですけど、これが私がいつも書いてる猫なんですけど、ツイッター、こちらのマヤで、まあ、これでも書けるんですけど、マヤ、ワンマンでもすぐにパンと出てくると思うので、ぜひ検索よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、それでは、はいはい、マルル、はい、はい、ライブ告知とか活動紹介あれば、はい、私は私はオンライブします。18日でライブをします。なんか安いね、1500円、うん、そう、はい、ぜひ、なんていうの、安い、オープンが19時からで、はい、19時半スタートで1500円とワンドリンクです。もしよかったら来てください。イエーイ。ちなみに編成とかは、編成は一人でやります。おそう、ちょっと狭いところなんです。一人でやって、まあちょっといろいろ織り交ぜつつ、お、楽しみですね。はい、もしよかったら来てください。ぜひぜひ。歌ってるんで、はい、中野丸で歌やってるんでもしよかったらフォローしてくると嬉しいです。うまい、はい、これうまい、ツイッター私もうまいと思う私これどうやって書くんだろうと思って、これ、これね、ひよこみたいになりそうだったからやめたんだ。あ、そう、すごい、うまい、本当ですか、ありがとうございます。絵が上手だそれなので、はい、ありがとうございます。大丈夫ですか、はい、大丈夫です。ちょっとじゃあ私も、告知をさせていただきたいと思います。まずですね、なんといってもですね、高谷家初大阪ワンマン、はい、もう来週に迫ってきておりまして、はっきり言うと集客がちょっともうやばいですので、ぜひですね、大阪の皆さん、そして東京の皆さん、ぜひよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。東京からも何人かの来てくださるので、はい、なのでぜひよろしくお願いします。そうなんです。で、一応ですね、私もう明日の夜ですね、夜行バスに乗って、あ、違うんです。その前にですね、ちょっとライブを10日に尼崎ブラントンさんでライブをちょっとして、で11、12とちょっと大阪で路上ライブを、この日のためにちょっと路上ライブをして、そうなんです。一回帰ってきてから実はですね、16の夜に夜行に乗って、17はこの日のリハーサルをして18日にっていう、ちょっと結構バタバタするんですけれども、はい、ちょっともうちょっとこのあたりちょっと頑張りたいなと思っておりますので、はい、あ、すごい、今目線をね、そらさなかった。皆さんとても素敵ですよそういうの嬉しいですからね。あー、そういうことかもしれない。すごい、はい、ありがとうございます。大阪は終わった後に、はい、マヤヤのワンマンに行く。あー、そうですね、もうその次の日はもう、うん、そう、で、貯めていただいて、あ、そうですね、4月9日ちょっと空きますからね。トントン、トンって感じ。あ、いいですね、順番にじゃあ行きましょう。はい、そしてですね、東京、そんなもしちょっと来れないなっていう方にはですね、はい、東京では誕生日ワンマンライブあります。はい、5月22日自分の誕生日でございます。ここ、いよぎチャイナスクエアさんでやらせていただきます。27歳のキリンということで、
年齢はあれでしたけども私今年で27歳を迎えます。27歳は実はですねキリンが、死ぬ日という死ぬ年らしいんですよ。27歳が寿命らしいんですよ。知り合いの方に聞いたんですけど、だから、はい、そっからまた再生、あ、そうですね、再生、あの、はい、生まれ変わりますのでこの日でまたちょっと生まれ変わりますのでぜひですね、遊びに来てください。あのこの日は、ギターの渡辺裕太さんという方と、ピアノ達也さんという、うん、はい、私で3人編成で、お送りしますので、ぜひ誕生日当日誕生日なのでぜひ一緒に楽しんでください。これ何時ぐらいに終わる？もらってないんだけど相変わらず。あれ送ってなかったでしたっけ？やばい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 。ちょっとじゃあ急いで送る。今日もう、うちはただただやるっていうところ。かしこまりました。もう今日送ります。これ何時に終わるんですか？何時ぐらい？これあのこれ大変なんだよね。そうなんですよ。実はちょっとオープン14時でスタートさんじゃないですけど、はい、この後にですね実はちょっとあのそんな夜にですね、はい、あの誕生日パーティーがちょっとある、なるほど、打ち上げがあるんですね、はい、この日、はい、こちらもですね皆さんと一緒に、打ち上げをしたいなと思っておりまして、このままキリンとビールで鍋パーということで、あの私飲むこともね食べることも大好きなので、私も一緒にちょっと飲ませていただけたらなと思っておりますので皆さんとちょっとビールとか一緒にね飲みながらちょっとやろうかなと。そうなんですよ、もう素敵なんです、素敵なんです、本当に。で美味しい美味しい火鍋とね、火鍋とあと、2時間飲み放題、まあ、1時間半ラストオーダーになるので2時間飲み放題と、あと歌もですね5曲前半にやって、その後はもう打ち上げパーッとやりましょうという一日、高林と一緒に過ごしてくれるかないいと思って来るかなと思ったけど、うん、大丈夫。俺が余計なこと言ってハードル上げちゃった。ハードル上げちゃった。大丈夫です。ありがとうございます。ぜひお時間よろしければぜひよろしくお願いします。そして、まあ、今後のライブ情報は、実はあのチャイナスクエアさんがほぼほぼ入ってまして、このあと他にはですね、まだあのこれから入る予定なので、はい、そうですね。なのであの一応まあ。Twitter とか私も Facebook とかもやってますので、もしよろしければぜひ、チェックしていただけたらなと思います。よろしくお願いします。はい、ということでですね、視聴者、プレゼントの方を先に行きたいと思います。プレゼント抽選ですね。今日はあれがあるんですかね、ハッシュタグですね、中ノーマルが、ハッシュタグで、あ、間違えた、アブノーマル、ありがとうございます、ありがとうございます。それではじゃあそんなアブノーマルな、アブノーマルな、はい、1枚引いてください。プレゼントをゲットできる方はどうぞ。クリボーさん、はい、クリボーさん、はい、クリボーさんおめでとうございます。全部もらえるんですね。全部もらえます。おーい、プレゼントと、あと最後に写真を撮ったものと、あと今日送り、はい、いらなくても送りつけるそうなので、覚悟しておいてください、はい、あとは今日の絵があの余ればあのそれも全部、余れば、はい、余れば全部送るので送りつけられる、よろしくお願いしますはい、はい、これも読むんですよね。はい、そしたらじゃあ最後これを一緒に、今日見てくださっている方をですねちょっと分けていただいて、あの読んでっていただいていいですか。これなんだ、大村円蔵さんで合ってますかね。合ってなかったらすみません、ありがとうございます。はい、はい、埼玉のマッサン、はい、埼玉のマッサンさん、ありがとうございます、ありがとうございます。クリボーさん、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ジータさんとカツさん、ありがとうございます。のんたさん、はい、のんたさん、ありがとうございます、ありがとうございます。ムツゴロウさん、パルヘジアさん、ありがとう、ありがとうございます、ありがとうございます。スネポンさん、ジュシパンさん、ありがとうございます。お、フジマルさん、フジマルさ ん、ありがとうございます。ワリパパさん、ありがとうございます、ありがとうございます。パン音符アットグーズさん、ありがとうございます。でこちらの読んだので、そして、はい、はい、あ、多分自分の名前のやつ入ってましたね。入ってました、はい、じゃあ自分の名前のやつも全部読みますね。中野丸でした、はい、はい、マヤでした、はい、
私のがないですけども高綾香でした。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ありました。はい、あとはご来場皆さん、ご来場してくださった皆さんもありがとうございました。はい、ということでですね、ありがとうございます。もう後半いきたいと思うんですけれども、はい、この番組はですね、ちょっと今切れてたなと思ってちょっと最後なのでちょっと戻しました。この番組は、西武新宿駅、伊予木駅から西武新宿線伊予木駅徒歩1分にあります中華料理屋チャイナスクエアさんでから、生放送で毎週火曜日18時から10時まで20時からやばいな、今日やばいな、最後なのにな。20時から22時までの2時間生放送でお送りをしております。観覧無料ということでね、ぜひ今月いっぱいです。3月いっぱいで、そうなんだ。はい、観覧無料ということなのでぜひですね、来週も、遊びに来ていただけたらなと思います。そして来週はですね、3月15日になっておりまして、第3火曜日の MC はプーカさんのお二人と、ゲストがですね、三上奈美さん、そして福永美咲さんということで、このお二方が、またチュッチュチュッチュするんですかね、前回してたんですかね。してた。じゃあ来週もプーカさんがMC だとちょっとチュッチュするみたいですから、それをじゃあ最終回ももしかしたらすごい気になりますね。それ、そうですね、気になる方はぜひ見に来ていただいてはい、遊びに来てください、よろしくお願いします。はい、はい、それでは、最後ですね、視聴者への視聴者への皆さんにメッセージを、何か今日見ていただいて、まあ、感想だったりとかでもいいんですけど、はい、最後なんかこうありますか。はい、メッセージをお願いします。はい、じゃあマヤです、はい、今日は聞いていただき、見ていただき、聞いていただき、見ていただき、ありがとうございます。短い時間、長いね、2時間だ長い間見ていただきありがとうございます。今後も、都内で活動、もしくは、関西とかでもね活動すると思うので、ぜひね、お見かけした際には、絵が下手だったマヤちゃんだよねと言って話しかけてもらえたら嬉しいです。では今後もよろしくお願いします。お願いします。頑張って。中野丸です。ありがとうございました今日はなんか謎のいつもはもっとなんかいつもいじられキャラみたいな、なんかボコボコキャラなんですけど、今日はなんかちょっと絵が意外に良かったのですいません、なんか逆に、いや全然全然、逆にこういう対応が慣れてなくてなんかうまく返せなくて、あ、全然でもすごく楽しかったです。ありがとう、聞いてくれてありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。では最後、私もですね、視聴者の方へちょっとメッセージを最後みたいなと思いますけれども、じゃあこのままいきたいと思います。最後ですね、今日最終ということで、2月3月ということで、はい、2回 MC をですねやらせていただいたんですけれども、またちょっとね、もしやる機会があったらパート3ちょっと今回またやりたいなと思っておりますので、まあ、あるかないかは分かりませんけれどもまた何か機会があったらね、こうやって皆さんとお会いできたらなと思いますので、よろしくお願いします。そして今後もですね、4月からまた新しくクラブパルフェジアはリニューアルするそうなので、そちらの方もですね楽しみにしていただけたらなと思います。高尾彩香でした。皆さんありがとうございます。それでは、おなじみクラブパルフェジアの P ポーズ、したいと思います。ちょっと待って、P、こっちか、こっちかこれですね、忘れちゃいました。はい、右手が皆さん、皆さんもやっていただけたらなと思います。右手棒を、左が若で、はい、あ、そうです。で、私が来週もクラブパルフェジア、全然違
違うよ。あ、違う。ちょっと今日はあれがないから、あれがないからすいません。今週もありがとうございました。ございました。来週もあ、そうです。そこまで行きましょう。今日、今週もありがとうございました。クラブ。来週もクラブ。クラブパルフェジア。フェジアで。フェジア。パあ、そうです。やばい。クラブパルフェジアでこう、はい、前に手を、前に手をじゃない、手を前にしてください。はい、じゃあ、最後ですね、締めたいと思います、はい、今週もありがとうございました。来週もクラブ。